死んだよ。なんか髪型かえ、めちゃめちゃ適当なんだけど。ライブの時の髪をほどいて結んだだけなんだけど。ふけちゃんこんにちは、坂本里奈です。ポチっていうアイドルグループやってます。そうなんや、なんだよこんなボサボサ。ライブの劣化版みたいな。こんばんは、ありがとう来てくれて。EJF だけチェキ売れてえ、わかんない、売り上げ情報わかんないから。ゲットしてね、 TGIF のチェキ。宛名入るのは先行だけらしいから。レモンさん、ニーとエルさん、こんにちは、坂本里奈です。ぼっちっていうアイドルグループやってます。1枠目は買ったけど、なぜか2枠目買えず積んでいる。なんで？え、私さ、仕組みあんま分かってないんだよね。どういう仕組みなの？みっこんさん、こんばんは。みーさんこんにちは、坂本里奈です。ぼっちってアイドルグループやってます。わかんない、カードの余裕あるんだけど。え、なんで、頑張ってみて。のりゆきさん、やっほー。ラッチーさん、やっほー。皆さん TGIF のチェキ買ってくれましたか？ TGIF 初めて出るので応援よろしくお願いします。初見です、ありがとう。みーさん、明日も試す。とりあえず石川で坂本のチェキ買うの頑張ろう。そうして、石川で。おはようございます、朝やんさん。おはよう、ひろやんさん、はじめまして。みんな TGIF 頑張ってください。あと今日のライブ来てください。ひろやんさん、ハートアップありがとう。 TGIF はなんかグラビアなんだけど、なんか水着を着るの。私水着ほんと最近着ないし、着る予定もないしっていう感じなので、めっちゃレアだと思うのでぜひゲットしてほしいです。あんま仕組みは分かってないけど。みっこんさん、桜の花びらたちありがとう。頑張ってくださいって、頑張るのあなたの。しんいちも頑張ってねってこと。
ゲット。あんま分かってないんだけど、 TGIF に詳しい人、なんか TGIF の仕組み教えて。セブンさんこんばんは。変な時間に起きてしまった。ありゃ今起きたの。ひろやんさん花びらありがとう。ひろやんさんハートいっぱいありがとう。明日新宿行くからね。やったー、新宿レニーで待ってます。夏の TGIF しか分からない。一緒なのかな。え、夏の TGIF はどんな。みんなチェキ買ってくれました。 TGIF のタコマンさん、わたちゃんこんにちは。坂本里奈です。ぼっちってアイドルグループやってます。 TGIF は今売ってる先行チェキのみ宛名がつくらしいですので、ぜひゲットしといてください。可愛く撮ります。TGIF わからん。坂本の時期買おうとしたらカート会社に止められるファンね、なんでなの。頑張って頑張るんだ、頼むから。ちょっと不安なことばかりだから TGIF。チェキ買ってミクチャかなんかで配信したら撮ったチェキにカキカキするでしょ。そうなんだ。あ、私マジわかんないんだよね。教えてほしい誰か。また新しい水着買ったの。買ってないよ。またって何。そもそも買ってなくてくさ普通に事務所の水着借りるはずだよ多分。持ってないから。おぎんちゃさんこんにちは。坂本里奈です。かみかみきょうまさんこんにちは。坂本里奈です。ぼっちってアイドルグループやってます。前回買ったって言ってたはず多分。前回何の前回。明日は新宿立ち見見学行きますなんつって。夏ならオンラインもあるし現場でツーショットとか撮りたりしてた。あ、みっちゃん久々こんばんは。元気。何なんだろうね TGIF。 あんま分かんなすぎてなんなん分かんない。でもオンラインだから通信は取れないか。はてなはてな分からず始まってる。ダオダオチアンツーモーさんこんにちは。坂本里奈です。ぼっちってアイドルグループやってます。みんな TGIF のチェキ買ってください。発売中です。 TGIF のチェキ珍しい水着です。新発 TGIF です。ゲットしてね。
ロス撮影だったら漏れるね。ねえ、どうなんだろう。ティムチョンさん、こんにちは。坂本里奈です。ぼっちってアイドルグループやってます。アピったら一番に売り切れるかもよ。ねえ、一番に売り切れたいよ。無理だろうけど。チェキ売り切れたらメダリストになるんだよね。え、そうなの？売り切れたい。売り切れたいです。お願いします。オンラインやったことないから詳しくわかんないんだよね。え、オンラインちょっと、ここから頑張ろう、ダッチ。カズノンさん、サワヤンさん、こんにちは。坂本里奈です。ぼっちってアイドルグループやってます。とりあえず配信終わったらまた試してみよう。試してみて。よろしく。元気。今日来ててよかった。坂本ちゃん見れた。チェキ。もっと早い時間にやった方がいいよね。わかります。頑張る。TGIF 売り切れたいな。大阪のオフショー一番だったから時間持って。そうだよね。めちゃんハートいっぱいありがとう。TGIF のチェキ売り切れたいな。紫フリフリありがとう、めっちゃ。えいすけさん、こんにちは。坂本里奈です。ぼっちってアイドルグループやってます。そら太郎さん、こんにちは。坂本里奈です。ぼっちってアイドルグループやってます。売り切れあるのか、一人5枚までって書いてたの。え、そうなの、えぐ。カドマッチュさん、こんにちは。坂本里奈です。ぼっちってアイドルグループやってます。撮影会もう一役撮れそうなら撮るか、 TGIF 買うか少し考えてみる。どっちも鬼わがままで死ぬ。時期があっても配信見なかったらただのリモチキになっちゃうでもただのリモチキだとしても、あの水着はないからっていうプラス思考。みんな、赤もちゃんを救出して。どっちもは強気すぎて強欲のツボだった。アクイアルユーマンさん、こんにちは。ぼっちっていうアイドルグループやってます。よし、買って即メルカリへ。売れたらいいな。15分経過しました。みんな TGIF よろしくお願いします。あと撮影会の予約も待ってます。あと今日の新宿レニーのライブも待ってます。お昼の13時35分からライブです。重要ライブなので待ってます。どっちもか、まあまあ給料となるごめんわがまま言って。犬ちゃんプチ子さん、こんにちは。坂本里奈です。ぼっちってアイドルグループやってます。宛名ありだから自分で回収せな。回収回収。なんかリップがいろんなところについちゃう。楽しみにしてて。ぜひまた告知するわ。後払いのライブって初めてだ。そうなの？後払いなの？つうことでそろそろ配信は終わるんですけど、
皆さん4月の DDD も超大事、俺らの夏がかかってるので来てくれたら坂本ちゃん泣いて喜びます。お願い。そのぐらいの孫もなら聞けるか分からんけど、言われるのは全然大丈夫よ。さすが A 型長男配信ありがとうね。こちらこそ。チャンスさん、こんにちは。坂本里奈です。ぼっちってアイドルグループやってます。夜勤暇だからこの前のチェキつけしとくね。配信ありがとう。見とく。ありがとう。絶対泣くよひろなさん、こんにちは。配信お疲れ様です。ありがとう、みんな遅い時間に見てくれて。4月の DDD と、あと撮影会と TGIF のチェキよろしくお願いします。239日おめでした。お疲れ様。みんなありがとう、遅い時間にごめんね。おやすみ、また明日やるね。ありがとう、ラブ。バイバイ、おやすみ。暖かくして寝てね。